い、どうもこんにちは、こんばんは、ひなたです。今日はですね、 GU ベースのルックブックをやっていきたいと思います。前回の動画で紹介した GU のアイテムを使ってコーディネートを何組か組んでみました。前のルックブックとプロフィールは一緒なんですけど、私は身長が150センチで体重が46から47キロを行き来しています。で、骨格はストレートで二の腕太め、結構肉付きがいい、足ががっつりしております。ということで、まず1コーデ目、メインアイテムがですね、バンドカラーシャツワンピース5分丈を使ったコーディネートになります。コーディネートというよりか、こういう着方もあるよっていう感じで、今回このワンピースで4コーデ組んでみました。アイテムを変えてみてっていう感じなので、コーデと言っていいのか分かんないけど、まあコーデでしょう。まず1コーデ目はベーシックなこのビスチェを合わせたコーディネートになります。私は首がめちゃめちゃ短いので、こういう感じで少し首は詰まってはないんだけど、しっかりあるお洋服を着るときはヘアアレンジとかをして顔周りをすっきりさせるようにしてます。今回三つ編みです。はい、ということで1コーデ目こんな感じになります。まあベーシックっちゃベーシックかな。このねモイティットのベスチがめちゃめちゃ可愛くって、本当に何でも合わせやすいから1着持っておくといいなっていう思います。今回はビスチェとバッグ以外を全部白でまとめてみました。まあそうすることで統一感も出るかなっていう感じで、靴もねスニーカーでもいいしサンダルでもいいんだけど、今回はスニーカーを履きました。ということで2コーデ目に入りたいと思います。ビスチェは脱いで、こちら前回の動画でも紹介したカーディガンでございます。これ本当に色味がめちゃめちゃ可愛いです。こんな感じに私はたすき掛けみたいな感じにしました。で、髪の毛はアップ、このねお団子のねヘアセットがめちゃめちゃ最近好きでよくやってます。本当にこれ簡単で、普通にポニーテールして、んでなんかくるんって巻いて、なんかヘアクリップつけて、なんかちょっとこじゃれた感じにしたっていうぐらいなので、ちなみにこのクリップは3コインズで買いました。可愛いよね、これ3コインズで売ってるなんてさ、絶対買いでしょ。バッグはトートで、靴はバレーシューズにしました。はい、ということで2コーデ目こちらでございます。さっきとちょっとガラッと変わって大人っぽくなったんじゃないかなっていう感じがします。髪の毛も上に上げるのと、バレーシューズで落ち着きを出してるっていう感じでございます。このカーディガンは私 L サイズ買ったんだけど、このバンドカラーシャツワンピースの上から着ても L サイズだったら全然腕周りとか分厚かなくていい感じでございました。最初はたすき掛けでいいのかな、たすき掛けみたいなやつにしてたんだけど、ディレクター巻きでもいいかなって、肩掛けでもいいかなって感じでございます。ということで3コーデ目、次はねこのニットベストを合わせてみました。これも GU でこの前買ったやつなんだけど、これもマジで可愛いよ。ニットベストなんだけど穴がポツポツって開いてるので、そんなにね熱く感じなかったです。ということで3コーデ目こんな感じです。オールホワイトコーデって感じですね。シャツワンピースもニットベストも白なので、他のアイテムで黒を入れてコーディネートを締めたっていう感じになります。このニットベストはもう1着ね別のコーディネートで着るんだけど、これもね結構いろいろ使い道があるなっていう感じで、1690円だからね、これも1着持っておくとこの夏ちょっとね違ったコーディネートができるんじゃないのかなって私は思います。ということで次のコーディネートなんですけれども、このワンピースでのコーディネートは次でラストになります。これがねまたガラッと変わって、こちらのチュールスカートを履きます。全部前開きのワンピースなので、下の方からウエストまでボタンを外してこんな感じで履いて、でベルトで留めてって感じにしました。ということでシャツワンピースのコーディネートラストでございます。このシャツワンピースのコーディネートの中で私これが一番好きかなっていう感じで思います。シャツワンピースって全部開けるか全部閉じるかかなって私は思ってたんだけど、下の部分だけ開けて着るっていうのもまたありなのかなっていう感じで、このコーディネートを組んでみました。今回チュールスカートはグレーにしたんだけど、これを茶色とかにすると秋っぽいコーディネートにもなるのかなっていう思います。ということでシャツワンピースコーデは以上でございます。みんなどれが好きだった、コメントに書いてくれると嬉しいです。ということでこちらのワンピース、これめっちゃ可愛いよね。なんか GU っていう感じがしないんだけど、プチプラ、さすが GU 様っていう、ああカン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 なってます。自由様って感じですね。このワンピースが結構可愛い感じなので、髪の毛も下ろしてツインテールにしました。まあ、お団子でも良かったんだけど、なんかねちょっと首元が少し開いてて寂しいなって思ったので、垂らしてるけどまとまってるヘアアレンジにしました。と
ということで、ご講座目こんな感じになりました。いかがでしょうか。なんか今時って感じのコーディネートじゃない。靴もね、厚底のサンダルにしてもう完全に夏仕様のコーディネートですね。このワンピースね、あの下だけスカートの下に履くペチコートみたいなやつついてましたね。私腕が太くて結構悩んでるんですけども、二の腕もちゃんと隠れてくれるあの長さで、ウエストもしっかりゴムが入ってて、ちゃんとメリハリのあるねボディラインに見せてくれます。でね、骨格ストレートさんに嬉しいこのスクエアネック、これがもう最強ですね。コクストさんには本当におすすめのワンピースです。あ、ちなみにこれ S サイズ買いました。150前後の人は S サイズがベストかなって思います。ということで6コーデ目に移りたいと思います。メインアイテム、こちらのねワイドフィット T シャツ990円になります。これ安いよね。安いし、いろんな着方ができるからこれもおすすめです。こちらはですね、メンズのアイテムになっていて、メンズの M サイズを買いました。これね、五分袖っていう感じになってるんだけど、150センチ前後の人が多分着るとね、8分袖とか7分袖ぐらいになるから、今の時期さ、やっぱちょっと寒いなっていう日もあるんだけど、そういう時にもう着れる感じです。バッグがトートバッグで、足元はサンダルにしました。ということで6コーデ目でございます。パンツスタイルになったので、ワンピースのコーデとガラッと変わった感じになっております。このね GU のパンツはね、去年買ったからちょっと今売ってなかったんですよ、ネットで見たら。でもね、590円って書いてあった。でこちらのプリーツパンツみたいなやつも GU で買ったやつなんですけれども、これと合わせてもいいかなって感じ。こっちは結構淡めのカラーになるので、体型が気になる方は色が濃いパンツを履くといいかなって思います。これも良かったよ。ということで今回の動画はラストのコーディネートになります。メインアイテムのワイドフィット T シャツはそのままで、まあベストを脱ぎまして、次ラストはスカートにしました。こちらはグレイルのフレアスカートみたいなやつ、これめっちゃ可愛いよ。これ去年の秋口に買ったんだけど、今ねちょっとサイトで見てみたらまだ売ってました。はい、ということで今回のコーディネートラストの7コーデ目こんな感じになりました。夏って感じですねこれ完全に夏のお散歩コーディネート、これで河原行きたい。全体的にスカートと T シャツが白っぽいカラーなので、他のアイテムでねこちらも黒を使ってコーディネートを締めさせてもらいました。このスカートがさ、ちょっとベージュではないんだけど、ちょっとピンクっぽくなってるから、それもなんか良かったなって感じ。こんなカラーサングラスなんかかけちゃってね。でもなんか私このカラーサングラスね、買ったはいいんだけどね、似合わなすぎてね全然使ってないです。はい、ということで以上ほぼ GU のアイテムを使ったルックブックでした。皆さんいかがでしたでしょうか。みんなはどのコーディネートが好きだったかコメント欄に書いてくれると嬉しいです。なんかさ、今度ディズニーとか行く時のコーディネートとか組んでみたいなってちょっと思っておりますので、あの見たいなーみたいな感じで思った方、ぜひ高評価やらコメントやらよろしくお願いします。ということでまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。